ここからは、急になんか髪を切ったのでびっくりしたかもしれませんが、1日過ぎております。ここからはですね、具体的に国地方係争処理委員会が活躍した事例について見ていきたいと思います。初めにですね、横浜市勝ち馬投票券発売税事件について見ていきます。これですね。平成13年、7月24日の国地方係争処理委員会の勧告ということになります。で、これはですね、文献改革が行われて、平成、12年にですね、文献一括法が施行されて、それまでですね、自治大臣の、ね、許可を受けなければ、創設することができなかった法定外普通税についてですね、自治大臣と協議を、あ、自治大臣じゃない、ごめんなさい、総務大臣になったんだ、総務大臣、でもこの頃はまだ自治大臣か、大臣と協議をした上で、その同意が得られればですね、創設することができるようになったと、そういう、新しい制度の下でですね、早速、横浜市が、法定外普通税としての勝ち馬投票券発売税というものを、新設しようとしたと、そういったような事案です。で、地方税、特に法定外普通税のことについてはですね、また自主財政権のところで勉強しますけれども、これはどういう勝ち馬投票券発売税というのはどのような税金かというと、いわゆる馬券です。勝ち馬投票券というのは、いわゆる馬券のことで、横浜市内におけるですね、勝ち馬投票券、券売所、発売所における勝ち馬投票券の発売に対し、その発売を行う JRA、日本中央競馬会に対して課される税金でして、横浜市内の勝ち馬投票券の発売額から払い戻し金等に、市内の発売割合を乗じて得た額、発売割合を乗じて得た額を控除した額というものをですね、課税標準とし、その税率は100分の5とされると。つまり馬券の売り上げの中からですね、その払い戻し金、賞金として払い戻す、その分を除いたものについては5%課税するという、そういったようなものであります。で、横浜市は総務大臣に対して、この税の新設にかかる協議、地方税法669条の規定に基づく協議の申し出というものを行ったんですが、総務大臣からはですね、平成13年3月30日に、地方税法671条の規定に基づいて、不同意としました。つまり、同意が得られなかったということであります。そこで横浜市長が国地方係争処理委員会に対して、総務大臣は671条の規定に基づき同意をすべきであるという旨の、勧告を求めて、審査の申し出を行ったと、そういったようなことであります。多分いろんなようなことを言っているんです。いろんなようなことを言っているんですが、最終的な結論としてはこんなふうな結論が出ています。総務大臣は横浜市の勝ち馬投票券発売税新設にかかる協議の申し出につき、2週間以内に横浜市との協議を再開することを勧告する。以上の次第で当委員会は、本件勝ち馬投票券発売税につき、総務大臣はこれまでに指摘した事項をもとに、横浜市となお協議を重ね、その結果を待って再度判断すべきものと考える。というのも、協議というのはすでにしてきたように、合意または同意に向けて双方が意見を交換し、意見を異にする場合には、互いに相手方の意見を尊重することを前提に、しかるべき譲歩をしながら、双方の意見の一致を見出す努力を重ねる過程を言うものと当委員会は考える。したがって、双方の意見に対立がある場合に、双方がそれぞれ自己の意見に固執し、双方の意見の一致を見出す努力を重ねないならば、その実は協議ではない。
本件における協議は互いに建前を貫こうとしたためか、真の意味での協議がなされたとは言い難い状況であれ。そしてですね、もう一度ちゃんと話し合って協議をし直しなさいということを勧告として行ったというのがですね、これが記念すべき旧日法係争処理委員会の第1回目の案件ということになります。で、旧日法係争処理委員会が活躍した案件というのはその後しばらくありませんで、北陸新幹線を通すときに、まあ、新潟県知事がですね、いろいろとごねたという例が、これまた審査の申し出はされたんですが、それは国地方係争処理委員会の処理すべき案件ではないということで却下されてまして、で実質、まあ、3つ目ですが、実質的に2つ目の事例となったのが、沖縄のですね、辺野古沖の埋め立て作業に関するですね、いわゆる辺野古紛争と呼ばれる紛争です。どのような紛争かというと、こういう紛争です。平成25年の12月27日に、中今広和さん、沖縄県知事、当時の沖縄県知事ですね、今、令和2年からすると前の前の知事になりますけれども、この中今さんから、中今さんがですね、沖縄防衛局長から行われた公有水面埋め立て申請について承認を行ったというのが最初にあります。で、この埋め立て承認、何のために行ったのかといいますと、ご承知の通り、アメリカ軍のですね、普天間基地を、辺野古沖、名護市の辺野古沖に、移設するという、そういう計画に基づいてですね、国の沖縄防衛局長が公有水面埋め立てを行う必要があるので、その埋め立て承認を県知事として行ったと、そういうものであります。ところが平成27年の10月13日に、これは尾長武さんと読みします。令和2年現在で言いますとね、これは前の沖縄県知事ということになりますけれども、この尾長武さんが、この中山前知事が行った埋め立て承認を取り消したということであります。でそこでこのままでは、ヘリポートの埋め立てというのができないことになりますので、平成27年の10月14日に沖縄防衛局長は国土交通大臣に対して本件処分の取り消しを求める審査請求とともに本件処分の執行停止を申し立てます。なぜここでですね、国土交通大臣に対して審査請求を申し立てることができるのかといいますと、これは、法定受託事務の場合に認められている最低的関与と呼ばれるものでして、言ってみればですね、大臣が審査長となって法定受託事務に関する審査請求について裁決を下す権限が与えられているというものなんです。で、国と地方の間というのは上級下級の関係ではなくて対等協力、対等独立の関係になったのではないかというふうに思われるかもしれません。そうなんです。ですね、かつては機械人事務を処理する限りにおいて国の機関と地方公共団体の機関というのは上級下級の関係にあったので国の機関が地方の機関の上級行政庁としてですね、審査請求を受理し裁決を下していたんです。しかし文献改革後の国と地方というのは対等協力の関係にあるので法律に特別のある場合でなければこのような、審査庁となるということは認められていないのですが、ここではですね、法律の特別の定めがあるものとして、具体的には地方自治法255条の2に書いてあるんですけれども、法律に特別の場合があるものとして、事務を所管する、ここでは公有水面埋め立て法ですので、国土交通大臣が、裁定を下すということになっているわけです。で、これでですね、処分の執行停止が認められたので、埋め立て承認の取り消しという処分が執行停止されたことになります。したがって埋め立て処分の取り消しが執行停止されたので埋め立て処分がまた復活するということになります。
こうなったわけでですね、そこで沖縄防衛局長は再び工事を再開するわけですが、これに納得できない沖縄県の側から、この執行停止決定の取り消し訴訟を那覇地裁に提起します。で、いろいろここは論点があるんですが、まあ一つ考えられる論点としては、沖縄防衛局長というのは、これは防衛省、国の防衛省の地方支分部局であって、国の機関なんですね。その国の機関である沖縄防衛局長が、国の機関である国土交通大臣に、まあいわば助けを求めているようなところがあって、国土交通大臣中立な第三者的な立場で、採決を下すことできないんじゃないかという、まあそういった疑問がまず出てきまいります。ただこれについては、公有水明埋め立ての申請っていうのはですね、国の機関である沖縄防衛局長が行ってはいるけれども、まあこれはですね、例えば電力会社だとか、あるいは、まあ例えば工場の設置事業者のような民間の事業者であってもですね、沖縄防衛局長同じように、沖縄県知事に対して、公有水面埋め立て申請を行い、その承認をもらう必要があります。つまりここでの沖縄防衛局長は、民間の事業者、私人と同じ立場で、沖縄県知事との間で、公有水面埋め立て、承認の申請をし、それに対して承認をもらい、一旦もらった承認を取り消されたという、まあ、そういう関係にあるんだというふうに、一般には考えられています。で、ここで執行停止決定の取り消し訴訟っていうのができるのかっていう、もう一つの、ここにまたかなり難しい解釈問題が出てまいります。ただ、まあ、ともかくこれについてはですね、解釈問題が難しかったんですが、翌年、平成28年の3月4日、和解によって訴えの取り下げがなされています。続いて、丸2というところを見てください。平成27年の11月2日に、この執行停止決定について、沖縄県知事は国地方係争処理委員会に対し、審査の申し出を行います。これは、まあ、皆さんも、よくわかるかとは思います。つまり、国土交通大臣がですね、沖縄県知事の行った埋め立て承認について取り消し、取り消す前に、まあ、執行停止をしているわけで、これはまさに関与そのものではないかというふうに思えるからです。ところがですね、なかなかこれは難しいんですけれども、実はこうしたいわゆる最低的関与というのは、国地方係争処理委員会の審査の対象となる関与には含まれないと、これまた一般的には解されているんです。なんでっていうと、それは地方自治法245条の3号というのを見てください。前2号に掲げる行為のほか、一定の行政目的を実現するため、普通地方公共団体に対して具体的かつ個別的に関わる行為とあるのですが、括弧の中が大事なんです。相反する利害を有する者の間の利害の調整を目的としてされる最低その他の行為及び審査請求その他の不服申し立てに対する採決決定その他の行為を除くというふうに書いてあります。したがってですね、これはもう文面上はっきりこういう最低的関与は関与ではないよ、鍵括弧付きの関与ではないよと、国地方係争処理委員会が審査の申し出を受け付けてくれる関与ではないよと言っている以上、これはちょっとやむを得ないところではあります。そこで平成27年の12月28日付でこの申し出は却下されています。で、これに納得できない沖縄県知事は翌年ですね、この却下決定の取り消し訴訟を福岡高裁那覇支部に提起しています。ただこれも翌3月4日にですね、和解によって訴えが取り下げられています。さあ、なかなか複雑なところになっていますけれども、もうちょっとだけこの辺野古本荘の話をしていきたいと思います。